クワットをめちゃめちゃしてたんですよ私が。それからなんかパフォーマンス力がつきそうそうさあ始まりました恋ラボチャンネル、ラジアグランディーバです。恋愛アンバサダーの野呂佳代です。ハッピーハッピー。さあということで、はい、順平ちゃん今回は何ですか。今回も恋活ビフォーアフター特別編ということで、うん、過去にものすごく激変したインフルエンサーをお招きして一体何が起こったのかを聞いていきたいと思います。これはもう私大好きです。やっぱモチベーションになる自分も。あ、そう、見たい。ビフォーの写真を見てもらいます。あら、100日で脂肪を殺す。怖い、いいワードだな。地獄の貧乏ダイエットを成功させたインフルエンサーでございます今回はダイエット企画というよりかは、まあ、お金がなくてもできる女性らしいボディメイク。いや、それも知りたいですよ。なんかゴリゴリやったんちゃうの。そうちゃうの。やられたんちゃうの。こう機械でいっぱい。なんて掃除機みたいな。スータンちゃうの。スータンちゃうの。そういうわけではないわけね。貧乏っていうかその下積みみたいな時代は野呂佳代ちゃんもあったわけやん。なんかどうしてたん。だから私 AKB の時最初4万5000円しかもらってなかったんで、だから携帯代払って、うん、まあ、ちょっとした衣装とか握手会の時に着る洋服とかも安いところで買ったらもうお金がなくなっちゃうから、結構お金に悩みはありましたね。厳しい時代でした。ファンの人がでも支えてくれました。いろいろプレゼントくれたりとか。じゃあ登場してもらいましょうか、はい、インフルエンサーの早見さんです。どうぞ。早見さん、お願いします。じゃあちょっと早見さん自己紹介お願いします、はい、100日後も死に続ける贅肉の早見栄華です。よろしくお願いします。ちょっとわからない。100日後も死ぬワニっていうのが流行ってたんですよ、はいはい、でそれに、まあ、あやかってバズれるかなと思ったんですけど、そこまでバズりもせず100日後も死に続けるダイエッターでいよう。死に続ける贅肉がね、死に続けるという。これ何キロから何キロになったの。私の身長で 58.4キロ、161センチあるんですけど、うん、58.4 って標準で、最終的には 52.4 キロのマイナス6キロだけ落ちました、はいはい、一応数字としては少し弱いんですけど、いや、まあ、だから見た目の問題ってことやろ。いいんですよ、見た目でいいんですよ。よかった、ま、そう言っていただいて、ね、いやでもなんかあのこのポーズの体見たらめっちゃお金かかってそうな感じがするよ。メリハリで筋肉もうっすら。インフルエンサーとしての稼ぎっていうのがあるんじゃないの。でもインフルエンサーとしての稼ぎが、どういうこと、まあ、正直言ったらまだまだなんですよ私。お金をかけずにでもダイエットしたいなって思ってる人たちとかの、まあ、参考にもなるかなっていうところで。わかりました。じゃあちょっと生まれ変わった方法について、はい、興味あるし聞いていきましょうかね。はい、こちらです。うますぎ貧乏飯で痩せる。うますぎな、うまいが入るのは嬉しいな、まあ、ちょっとおいしいの感覚って人それぞれかもしれないんですけど、これは自信持って言えます。どんなに食べても、まあ、低カロリーだしすぐお腹もいっぱいになるっていうところで今回は紹介しようかなと思って。うますぎ貧乏飯の内容なんですけど、キャベツとあと、まあ、納豆を組み合わせるっていうのが意外と組み合わせが良くて、はい、千切りキャベツの、まあ、この食感と、うん、あとネバネバ感がうまく組み合わさって食べやすくして、でもうこの貧乏飯で私はダイエットを乗り切りました。で逆に大失敗した料理もあるわけ。そうですね、結構自炊が多い中で、うん、身近なものでプロテイン作れないかなと思って、でいろいろ調べた結果、飛鳥時代のスイーツがあって、ソっていうの。いや、遡りすぎてるでしょ。飛鳥時代、ソっていうお菓子があって、ソまあまあ、ソって聞いたらすごいなんかヘルシーな感じするけど、牛乳を1本フライパンに入れて煮詰めて、で、まあ、チーズみたいなのができるんですよ、水分を出して、はいはい、でこれが高タンパクだということで、あ、じゃあプロテインの代わりになるんじゃないかな、うん、で実際作ってみたら、この牛乳1本から 200g も取れなくて、コスパがめちゃめちゃ悪くて、だから結果プロテイン買った方がいいなと思って、うん、そこはちょっと失敗したかなっていうところが私の中で、でもやっぱ買った、いや摂取した方がいいってことですか、プロテイン。そうですね、あの日常的な食事の中でこのタンパク質を多めに取るっていうのを意識すると、うん、やっぱ食材が高くなっていっちゃうんですよ、はいはいはい、だからもうプロテイン買った方が安いなっていう。あ、なるほどね。次のトークテーマが地獄で貧乏でトレーニングメニューなんですけど、はい、うん、教えて。こちら二の腕の贅肉を殺すブリッジ、これとかも、あ、これがそのポーズっていう、ポーズっていうかやり方っていうこと、ここでこうやるやつ、ね、こういう感じのをやってました。逆腕立て伏せみたいな感じなのかな。そうですね、いろんな部位、体の部位のこの引き締め方法とかが YouTube とかにもいろいろ載ってたんで、一緒にトレーニングをするとかそういう感じの動画がいっぱいあって、
1セットでだいたい二の腕とかは7分とかなんですけど、トレーニング7分分でやるのか、分数でやってて、なんかこう動かしてるんじゃなくてこのまま止まってるっていうこと。動かしながら、7分も、ね、XJAPAN のエンドレスレインぐらいの長さよ。7分よく出てきましたよ、ピンとしたところ長いのよ、長いの、あれカラオケで一番歌ったらあかんやつ、長いの長いのぐらいあるよ。それをだから慣れてきたら 2セット、3セットっていう感じでやってました。実際最初からそういうのができたわけでもなくて、キットっていう短い時間で体にすごい負荷をかけるっていうトレーニングがあって、軍人さんとかが訓練の中にも取り込むようなやつ、そういうのをやってたんですけど、脳みそが揺れすぎちゃって軽い脳震盪を起こしちゃって3日間ぐらい吐き気と入っちゃった。ちょっと気をつけくださいよ。でそれで全身も湿布だらけで過ごすっていうのが最初の3日間。湿布のお金かかるでしょ、それで。そうね、ほどほどにっていうのも大事だね。そうですね、なんかモチベーションがあるからやり続けられたってことですね。そうですね、ちゃんと支えてくれた人がいまして、すべてはパシラレ屋のおかげ。走りを生業にしてる子が知り合いにいまして、1日50円からもう何でもするよみたいな感じの子が、レンタルおじさん的なやつ。もうそんな感じです。その子がもともと理学療法士として働いてて、現在はニートしてて、で、まあ、時間が有り余っているから、まあ、みんなのパシリになるよみたいな感じの有り余ってんかい。あ、そうなん。ダイエットするんだったら、まあ、知識もあるしアドバイスもしてほしいなっていうことで、一緒にダイエットをこの支えてくれないかっていうことで毎日 LINE して、でこのこういうご飯食べましたとか、こういうトレーニングしましたとか、定期的に家に来てトレーニングはこういう風にやるんだよとかも教えてもらいつつ。へえ、優しい人がいる。そうなんですよ。それなんぼって、なんぼ払ったって。1日50円かける100日間だったので、最初に5000円お渡しして。何をやって、何でもやってくれる。そうですね、ちょっと男の人、男の人です何をお望みですか。50円で何をお望み。それでこの1キロ私が落ちたらプラス2000円の追加報酬をするっていうことで。あ、なるほど。だからあっちも頑張って落としにかかるんですよ。トータルで何もかかったで、私は体重が6キロ落ちたんで 6×2 で12000円、トータルで17000円でできました。17000円でこんなになる、手に入るのよ。そうですね。じゃあどう、今その理想の体型を手に入れて幸せ。そうですね、めちゃめちゃ楽しいです。オーバーサイズの服ばっかり着てて、このピカッとした服が着れなくて、全部響いてる心にありがとうございます。なんか多分もうこの着たいなって思った服があっても、あ、これ入んないしとか、やっぱ TWICE みたいな服着れないもんね。そうなんですよ、着たいなって。ピタピタの持て出したりするんちゃう。だからするん。そうですね、なんか今まで 1,2 年ぐらい、まあ、知り合って普通に仲良くしてたぐらいだったの、いきなり飲みに誘われたりとか、なんか綺麗になったねみたいな感じからの、夜空いてる日ないみたいな、ちょっと痩せて変わったかなって思って、まあ、そこはすごい嬉しかったです。絶対性格もちょっと変わりますしね。なんか社交的になったりとかすると思うから。そうですね、結構ポジティブにはなりました、ね。まあ、ちょっと下ネタっぽい話になっちゃうかもしれないですけど、夜の営みがめちゃめちゃ楽しくなったんですよ。今まで全然こんなに動けてなかったなとか思うところが、なんか私ってこんなに動けんだみたいな。スクワットをめちゃめちゃしてたんですよ私がトレーニングで。なるほど。でそしたらやっぱ股関節の筋肉がつくんでしょうね。はいはいはい。でそれからなんかパフォーマンス力がつき、そうパフォーマンス力、それからがなんかやっぱ、まあ、まあそういうとこもあるか。そうですね、楽しくなりました。最近はもう本当に自信がついて、もうなんかピタッとした服を選ぶようになったりとか、結構私の中ではすごいポジティブな部分が増えたので、今回ダイエットをして良かったなと思いました。良かった。いや、ええことしかなかったもんね、ダイエットして。だってこのプロポーション手に入ってんねん最高。これからも頑張っていきたいと思います。いや、ありがとうございました。ありがとうございます。さあ、ということで、また次回お会いしましょうねバイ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 。